それにしても腹が減った。ありがたく受け取りなさい。聖華さん、こう見えて義理がたいのか。ほら、お腹が空いてるんでしょ。貧乏なんだから遠慮なさらず。貧乏は余計だ。しかしうまそうな照り焼きソースが原因ってことか。過去に戻る魔法、そんなものがあるはずが。どんな状況でも腹は減るな。リーゼが用意してくれたのか。How can one person be as unlucky as I am, Jean? All I ever wanted was to go to Africa,